はい、皆様こんにちは。セミナーズの清水です。さて来ました、 J. エイブラハム。私がね、本当にマーケティングの本質を教えて、いただいたこの J. エイブラハムのお話お届けできるのを嬉しく思います。すぐに売上が3倍になる、こんなことあるのかって思うかもしれませんけれども、実際に多くの方がこれを達成しましたので、ぜひお伝えしたいですね。ちなみに私はJ.エイブラハムからマーケティングを学んで、翌年6倍になりました。その翌年さらに3倍になりました。ということで2年でね、20倍ほどになっちゃってしまったんですけど、これはJ.エイブラハムから学んだことをそのままやっただけなんです。やっている、実践している、実行するっていうのはとても大事ですので、今回の名言もですね、聞いてよかったなで終わらせずに、ぜひ実践に取り組んでいただきたいなと思います。まず一つ目はこちらです。テストテストしろって言うんですよ。J. エイブラハムはとにかくテストしなさいと。テスト。とにかくテストしないでですよ。確認しないで、どうやったら売り上げ上がるかな、ああやったらいいのかな、これだとうまくいきそうだな、うまくいかなそうだなとかって、頭の中だけでですね、テストしないまま、確認しないまま売り上げが上がってないっていうケースがめちゃくちゃ多いんですね。例えば広告です。広告を出すのどれがいいんでしょうかってね、社長に聞きます。社長に聞いて、これがいい、あれがいいって社長答え知ってるんでしょうかね。もしくはマーケティング部長に聞いて答え知ってるんでしょうかね。周りのマーケティングコンサルタントしてますみたいな人に聞いて答え知ってるんでしょうかね。誰も知らないんですよ、答えなんて。正しいかどうか、マーケティングにおいて正しいかどうかは、お客さんしか正しい答え知りませんよっていうのがJ.エイブラハムがいつも言ってるんですね。だからお客さんに通知してみて、告知してみて、案内してみて、反応率の高いやつを選びなさいって言うんですよ。だからテストしてみないとわからないから、ああでもないこうでもないと大量に行動しましょうよっていうのがJ.エイブラハムが言ってる、もうこれ極めて売り上げ上げる上で重要な概念なんですね。例えばダイレクトメールで送りますと、ダイレクトメール送るんだけど、ある一言を書くと急に売り上げが、っていうか反応率が、申し込みが4倍になるコピーとかってあるんですよ。我々も封筒にですね、ある一言を書いたら、その封筒の開封率が上がって、申し込みが一気に4倍になったなんてこともあったんですけど、これもテストしてみないとわからないってやつですね。二つ目、J. エイブラハムはこれも本当によく言いますね。商品ではなく、クライアントに恋をせよと。何なんですかこれはと思うかもしれませんけども、多くの経営者、多くのビジネスパーソンは、自分の会社の商品がすごいと、自分の会社のサービスが素晴らしいと、自分たちのことばっかり考えて、商品だけに恋をしてしまってると、商品だけがすごい素晴らしい素敵と思っちゃってて、そうじゃないんですよと。自社商品が素晴らしいなんていうのはもう当然ですと、当たり前ですと。自分の商品に惚れ込むんじゃなくって、クライアント、お客様に目を向けて、お客さんに恋をしなさいと。これ恋愛状態を思い浮かべてみてください。あの人が好き、あの人のことを思うと胸がドキドキするって、相手のことを考えてるだけで幸せで、何を欲しいのかな、次のデート何したら喜ばれるかな、どんなご飯が好きなのかなって、どんなレストラン連れてこうかなって、何をしたら喜んでもらえるかなって、もういつも考えてるみたいな、この相手に恋をすると、その人のことばかりを考える。どうしたら買っていただけるのか、どうしたら喜んでいただけるのか、どうしたら満足し、どうしたら感動していただけるのかを考えなさいよって言うんですね。商品ではなくクライアントに恋をすると。多くの企業家経営者がハマる罠は、自社商品のことだけを考えている、自分の会社のことばっかり考えてるからうまくいかないんだと。クライアントに恋をした瞬間に、めちゃくちゃ喜んでもらうにはどうしたらいいのかってことに目が向いた瞬間に、業績ってのが一気に上がっていくっていうことなんですね。最後行ってみましょう。じゃじゃん。トンネルビジョンとファネルビジョン。あなたはトンネルの中にいるんじゃないかってよく言うんですけどもね。ファネルビジョンを持ちなさいって特にJ.エイブラハムは言うんですけど、これ何を言ってんでしょうかね。どういうことかといえば、トンネルビジョンってのはこういうイメージなんですよ。太さの変わらない筒、これがトンネルですよね。太さの変わらないトンネルの中で、ああいつまでも抜け出せない、いつも変わらない、うちの業界ってこうだからって、ずーっと暗く沈んだ状態で、トンネルの中で同じ悩みを持ち続けて、同じ問題を持ち続ける、こ
こういう視点をトンネルビジョンって言うんですね。うちの業界はこうだから、うちの会社って今までもこうだったからって、そうじゃないですよと。そうじゃなくてパネルビジョンを持ちなさいと。パネルっていうのは私がねよく紹介させていただいている、入り口が広がっていてだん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 細くなっていって狭まっていると。例えば醤油だとかみりんみたいなものを移し替えるときに、間口が広いて筒が細くなってるっていう、こういう感じのものですね。これロートって言ったり上後って言ったりしますけど、パネルのような開く視点を持ちなさいと。今までのような筒、つまり今までの過去の延長線上で物事を見るんじゃなくって、全く違う視点で物事を考えていく。例えば商品だとかサービスってのを違う視点で捉えた瞬間に、ビジネスってのは一気に広がっていくんですよっていうことをジェイ・ブラハムはよく言います。トンネルビジョンだとかパネルビジョンっていうことに関しても、私ね、社長の教養っていうプログラムの中でこうお伝えしてますから、よかったらね、社長の教養って検索していただいて、これアーカイブがね会員になっていただくと見れるようになってますから、よかったら見ていただければと思いますけれども、今までの延長線じゃないんだと。未来を開ける可能性があるとしたらどうやって考えればいいのかと。これもね、先ほどのクライアントに恋をしてると、商品じゃなくってクライアントに恋してると一気に広がるんですよと。例えばドミノピザって皆さんご存知でしょうか。ドミノピザというのは全米ナンバーワンのデリバリーピザ、ピザの宅配のナンバーワンになった会社です。どうやったか、彼らはピザを見つめたんじゃないんです。商品に恋してたらこのトンネルから抜け出せないんですね。一方でクライアント、つまりお客さんに目を向けた瞬間に、ピザはデリバリー熱々出来立てのピザを早く送ってほしいと。だから彼はこんな風に言ったんですよ。30分以内に届かなければタダにします、30分以内に届かなければタダにしますと。商品ではなくクライアントに恋をして、クライアントが求めているものを提供した、熱々のピザをなるべく早く、30分以内に届かなかったらタダですよって言った瞬間にファネルが開いたんですね。目の前の視野が開いて一気に全米ナンバーワンのピザチェーンになってしまった。ぜひ皆様もですね、すぐに売り上げを3倍にするために今までの延長線上では考えない、クライアントに恋をしてファネルを開く、今までと同じ延長線ではなく開いた未来を手にしていただきたいなというふうに思います。最後までご覧になっていただきましてありがとうございました。こういった経営者ビジネスリーダーに役立つ情報をお届けしてますので、よかったらぜひチャンネル登録といいねボタン、そして素敵なコメントもお待ちしております。ご覧になっていただきましてありがとうございます。今回プレゼント、年商5億円以上の社長が共通して実行した企業成長のロードマップ、67の集客アイデア、売上の方程式のテンプレート、生産性が激増する会議書テンプレートの解説動画、さらには離職率がゼロになるチェックリスト、詳しくは概要欄から LINE の登録でお受け取りできます。登録をお待ちしております。